4日日曜日の札幌メインレースのエルムステークスに出走し、2着だったドゥライレーで中1周で芝の札幌記念に参戦することが発表され話題になっているようです。それに対しての競馬民の反応を見てみましょう。ドゥライレーで札幌記念電撃参戦。エルムステークス2着のドゥライレーデが中1周で札幌記念に電撃参戦。藤岡優と新コンビ、22年のホープブルーズ覇者で国内復帰戦のエルムステークスは2着だったドゥライレーデが中1周で札幌記念に向かうことが5日明らかになった。レース後の状態に問題がなければ藤岡雄介との新コンビで参戦する。同馬は昨週のチャンピオンズカップ3着以後はダート路線を歩み、同年の東京大賞典3着、今年のドバイワールドカップで5着。芝のレース参戦は昨年のセントライト記念以来となる。謎の馬ドゥライレーデ参戦、中一周での参戦、令和とは思えんローテーション。この厩舎はよくわからない。わからなくはねえだろ。賞金加算で選択肢が増えた。こういう馬が人気出るんだよ。なんや3歳未勝利と勘違いしたんか。和製アグネスデジタルか。ドゥライレーデなら現実的、調子良さそうだし別にいいんじゃないの。またドゥライレーデジョッキーコレクション増えてる。竹リターン候補だぞ。竹アンチは全力買いすると騒がないのか。絞れて雨降れば面白いな。エルムは明らかに調教だったからな。一応 G1 馬だから好き勝手やればいいよ。プログのよかまし。もう G1 勝てそうにないから雑に使ってきたな。ずっとこういう使われ方だろ。馬主って毎週自分の馬が走っていてほしいらしいよ。一個下の妹も芝ダートどっちか適性わからん馬よな。よく言えば母が器用な血統なんだろうけど、ホープフルステークスっていうネタ馬製造レース。札幌記念は昔はダートだったが今は芝なんだけどな。ダービーで落馬をそのまま最後まで走って自分で地下馬道入り口まで行ったんだよな。5着以内には来るだろうと思わせてくれる馬なんよ。馬主楽しんでんな。この馬主って数は少ないけど結構走ってるよな。今年のハゲアニならなんかなくはない気がしてきた。せや札幌いるからついでに使ったろって感じか。昔はたまにこのローテあったよな。確か不採地カンドラとか。9月まで札幌開催があった頃のクイーンステークスから連投パターンだな。ジャックドールで逃げ切り勝ちした藤岡兄を信じたいんだけどな。昨日勝てなくてダート G1 出れるか怪しいから賞金積むための強行軍。フェブラリーみたいなアホハイペースでもちゃんと先行するし、大江2000走り切るタフさ賢さもあるからな。割と前残る可能性ある。新潟ではなくこっち選ぶのは定量戦ならってことかしらね。札幌記念盛り上がって良いけど、この馬のこと考えたらダート路線の方が良いのでは。両芝は合うように思いますね。ドゥライレーデならやると思った。仮にも G1 馬なのにこれはもう意図的にネタ馬か狙ってるとしか思えない。それかアイドルホースの選挙活動。決まりきったノーザンクラブ馬とマラクで面白い。ダートの次は芝行ったりして大変だなこの馬。ここで両芝まさかとは思うが凱旋門狙ってないよな。エイアンムルザバエフで凱旋門行こう。リアルでは？って声が出たけど、これで結果出たらすげえな。こいつの良さってダートでもスピード変わらんとこやろ。両芝つっても芝じゃ速度足りんで。この馬で10前からずっとおもろいな。先行馬がパッとしない今の芝なら良い逃げになりそうな気もする。他の先行馬次第か。嫌いじゃないむしろ好き。ただ飛車選択で毎回悩ませてくるのがね。エルムは明らかに太かったし札幌記念は普通にあり、芝ダート兼用だからこそできるローテ。正直こいつ面白くて好き。前付けするタイプだから空気になりづらいのもいいよね。生涯行かせても構想するかもしれん。ダートで刺されてる馬が芝で残せるか。相手が雑魚なら可能性あるか。こういうのが意外と守護場になったら成功するんだよな。頑丈なのは良いなと思う。先行して粘れるタイプだから何らか見せ場を作るところは好き。あと一つくらい G1 勝ってほしい。トップナイフと再戦ってのもなんかドラマ。去年2着だったトップナイフも当然失踪してくるだろうから、ホープフルステークス以来の実戦対戦。ダービーはドゥライレーデが落馬になりますね。2頭で先行していってプログノーシスの追い込みをしのげるか。エルムステークスで勝ちきれなかった時点で G1 ガチャ回すには賞金足りないからね。普通ならこんなローテやらんけど、この馬なら札幌記念あるんじゃね。やっぱ最高だわこの馬。今回は以上です。よかったらチャンネル登録と高評価お願いします。ご視聴ありがとうございました。